今回の動画を見ていただければ、住宅のどこにペロブスカイト太陽電池を設置するのが効果的なのかを、地域別に AI が考えた結果を紹介します。将来皆さんが設置する時の参考になります。そしてこの結果をもとに、最後にアンケートを取り、ハウスメーカーに市場調査結果として提案を行います。より早くハウスメーカーに消費者のニーズを分かっていただき、私たちの声で製品開発を加速させていただきたいと思います。それでは始めます。目次、どの地域で特に壁設置に需要が出るのか、壁設置をした場合のメリット発電量と設置金額についてアンケート以上の構成でお届けします。AI が考えた壁設置で最大のメリットが出るのは、雪が降る地域です。雪が降る北海道、東北、甲信越などでは、太陽光パネルの搭載割合が低いことを皆さんご存知ですか？それはなぜか、雪が降ると、太陽光パネル上に雪が乗っている間、発電ができないためです。大したことないじゃないと思われた方、雪は一度降るとなかなか溶けないんです。地域にもよりますが、最初に雪が降り出すのは、だいたい11月の上旬頃です。そこから徐々に気温が下がっていき、12月中旬頃には根雪と呼ばれる、春まで溶けない雪が降ります。この根雪の上に新たに降った雪は、積み重なっていきます。この根雪も含めて溶けてくれるのが、だいたい3月から4月頃です。この12月から3月のだいたい4ヶ月間、太陽光パネルは雪に隠れてしまい、全く発電できません。せっかく太陽光パネルを搭載したのに、発電量 0kW の期間が4ヶ月間も続きます。そうしますと、年間4ヶ月は売電収入がもらえないだけでなく、電気代を光熱費として払わなければいけません。そう考えると尻込みしてしまう人も出てきます。太陽光パネルの設置は、数百万円しますから、迷ってしまいますよね。こういった背景があるんです。ここで壁設置の出番です。今までの動画で、壁設置をした時の発電量について詳細に説明していますので、東、西、南、北、各壁の発電量が知りたい方は、概要欄にリンクを貼っておくので、参考にしてみてください。壁設置発電に関して、最も有利なのは、東、西、南の壁です。東、西の壁は冬場も屋根上設置の半分くらいの発電量でした。グラフをご覧ください。南の壁に注目してみましょう。南の壁は夏場は屋根上に設置したペロブスカイト太陽電池と比較して、20% くらいしか発電できませんでしたが、冬場はなんと 80% くらい発電機することができます。冬場に強さを発揮するのが、南側の壁でした。この事実をもとに、もう一度最初の話に戻ります。北海道、東北、甲信越は、なぜ太陽光パネルの搭載率が低いのか。冬場の4ヶ月くらいは、発電が全然できないので、搭載率が低かったんです。皆さん冬場にも発電できるようになると、雪国の方たちは、どう考えるでしょうか。冬場も発電できるなら、搭載して暖房に使いたいと強く思うはずです。暖房費は非常に高いので、一軒家でまともに払うと冬場の光熱費は12から20万円ほどかかります。その光熱費が冬場も自宅で発電した電気で賄えるとしたら、搭載される住宅が急増します。2025年以降ペロブスカイト太陽電池が壁に設置することでこの事実に多くの人が気づき始め、今までの屋根上に設置する太陽光パネルよりもコストパフォーマンスが大幅に上昇するので、爆発的に売れ出します。さあ、それでは具体的な金額の試算に入ります。ペロブスカイト太陽電池を屋根上に搭載すると、おおよそ90万円かかります。内訳を見ていきます。ペロブスカイト太陽電池本体の価格は8万円。電気工事費用が15万円。パワコン18万円。課題1万円。販売利益16万円。足場30万円となります。屋根は高いところにありますから、足場を組まなければいけません。足場代は意外と高いです。しかし、足場をしっかり組んで作業しないと、作業員の方が、あなたの家の屋根から転落してしまい、怪我をしてしまえば、後味が悪くなってしまいます。それは嫌なので、安くできる部分がないんです。皆さんここで壁設置の出番ですよ。現在ペロブスカイト太陽電池の耐久性は、積水化学さんが10年の耐久に成功しています。15年は持つだろうと言われているようです。日本の品質基準は厳しいので、15年くらいと言われているので、15年で交換すると考えてみましょう。皆さん壁設置と言われてどこの壁に取り付けすることをイメージしますか？いろいろな取り付け方ができると思います。南の壁、
前面のパターン、2階部分だけ取り付けするパターン、1階部分だけ取り付けするパターン様々です。まずこの中で最も安く設置できるのは、1階への取り付けです。1階に取り付けすると、新しく設置する際も、交換の際も足場がいりません。脚立があれば交換することができます。費用一覧をもう一度見てください。足場部分の代金が、まるっとなくなり60万円程度で取り付けできます。新しく設置する場合には、60万円くらいかかります。そして15年が経過し交換する際は、さらに安くなります。削減できる費用は、電気工事費用です。最初の電気工事費用は、家の中に電線を引いたり、電気の板を取り付けしたりする工事が必要ですが、ペロブスカイト太陽電池の交換はもうすでに、電線があるので、その電線につなぐだけでいいんです。新築で家を建てる方は、最初から、太陽光パネルを取り付けする工事を合わせてしまえば格安で工事を行えます。後から取り付けする方も、一度つけてしまえば格安で交換ができますし、そもそも交換の必要性も2023年12月にベンゾフェノンという物質を使うことで飛躍的に寿命を延ばせるようになったので、交換も必要ない可能性が高いです。では、次に実際の光熱費の支払うお金と、売電したお金を見ていきましょう。ペロブスカイト太陽電池はまだ市販されてないので、参考資料として私の家のデータを紹介します。私の家は、シリコン太陽光パネルを屋根上に 12kW 搭載し、蓄電池は 7kW。あとは5年ほどで全固体電池という劣化しない充電電池が搭載された自動車が市販される予定のため、新築で家を建てるときに家の中のブレーカーから、電線だけ駐車場まで通してある状態になっています。全固体電池というのは劣化しない充電池です。現在市販されている EV は、日産リーフやテスラ、BYD など様々な国の自動車が販売されています。しかし、この EV たちには、共通点があります。充電電池の劣化に伴い、充電できる量が激減します。皆さんの中には、新車で購入した自動車を10年くらい乗りたいという方もいらっしゃると思います。EV は乗り方にもよるかもしれませんが、10年乗りたいと思ったら、途中で200万円以上かけて充電電池の交換をしなければいけません。私はそんな費用は出せないので、まだ手を出しません。それにリスクが高い車です。2022年に車両3965台を搭載し運行していたカーフェリーは、皆さんもよく知っている高級外車メーカーの EV と思われる車両が何もしていないのに突如炎上し、EV の火災は高温となりやすく、しかも水をかけてもなかなか消えないため、1週間以上燃え続け、3965台の車とフェリー1台が使い物にならなくなってしまった。現在の EV は、何もしていないのに突如発火するリスクが高く、しかも充電電池の劣化が進むため、乗る意味があるのか私は疑問があるので、全固体電池が出るまで待つことにしているので、家を建てるときに配線工事のみ行いました。また、国内のフェリー会社でもこの事故を受けて、EV は乗せられませんと、公表しているフェリー会社もあるので、もしフェリーに EV を乗せようとする際は、情報を確認してから準備された方が無難かと思います。話が脱線してしまいましたが、私の先月の電気代は3500円で、このうち基本料金が2500円、電気代が1000円です。売電収入が2万4000円でしたので、収支で見るとプラス2万500円です。皆さん、蓄電池とセットで導入しなければ、このような収支は叩き出せませんが、ペロブスカイト太陽電池を壁にも設置して、冬場も発電できるようになれば、蓄電池も含め、いかにお得になるのかご理解いただけたかと思います。ここでアンケートを取り、皆さんの声を企業に届けたいと思います。こんなの何か意味があるのを、と思われた方、皆さんの声を責任持って各企業に提案します。そうすることで、企業側にもこの商品を作れば売れそうだと認識していただいたとき、商品開発が始まります。この商品開発のタイミングが早いほど、皆さんが欲しいと思ったときに、手に入るスピードが速くなるだけでなく、複数の会社が同じ時期に販売を開始することで、皆さんは安く手に入れることが可能になります。このため、少しでも早くそして安く今まで世の中になかった商品を手に入れるため、アンケートにお答えいただければと思います。このアンケート結果と企業に提案した結果、各企業からの返信は、公開できる範囲で皆さんにお知らせしていきたいと思います。それでは、始めます。コメント欄をタップして、コメントが入力できるように準備してください。もし、コメントが入れられないという方は、
YouTube にログインしてみてください。丸か三角か×で4問の回答をお願いします。1、今回の動画を見ていただいた後、壁にペロブスカイト太陽電池の設置をぜひしてみたいと思われた方は、丸を、検討しようと思われた方は三角を、絶対取り付けしないと思われた方は×を入力してください。2、屋根と壁に両方設置したいと思われた方は丸を、屋根と壁に取り付けできるだけ取り付けしたいと思われた方は、三角を、屋根だけに取り付けしようと思われた方は、×をお願いします。3、壁に設置する際に、1階と2階の前面に貼り付けしたいと思われた方は、丸を、2階部分だけに取り付けしたいと思われた方は、三角を、設置費用が最も安くなる1階部分だけに設置したいと思われた方は、×を記入してください。4、皆さんの居住地域、もしくは壁の設置を進めてみようと思う親族や友人は、積雪するエリアのお住まいの方ですか？積雪エリアで3ヶ月以上雪が残る地域の方は、丸を、1から3ヶ月くらい雪がある状態という方は、三角を、ほとんど降雪しないという方は、×をお願いします。以上で質問を終わります。回答数が多ければ多いほど、企業は商品開発に力を入れるので、皆さんの意見が企業に伝わり、ペロブスカイト太陽電池を手に入れ、光熱費フリーの生活ができるようになります。私の YouTube チャンネルはまだまだ弱小なので、YouTube のアルゴリズム上、1日か2日後にペロブスカイト太陽電池と検索しても、全く表示されなくなりますので、チャンネル応援してもいいよと思ってくれた方や、アンケート結果が気になる方は、登録といいねを押していただけると本当に嬉しいです。これからも皆さんの大切なお金を、少しでも光熱費に支払うのではなく、旅行や外食や教育資金等の思い出や未来への投資に使えるように情報発信していきます。光熱費は何十万円払っても、思い出には残りませんが、浮いたお金で大切な家族と外食したり、旅行をすれば思い出に残り、投資や老後資金に回せば資産が残ります。これからもよろしくお願いいたします。